佐渡島における平成の大合併の地図。沢田町はかつて新潟県佐渡郡に属していた町。佐渡島うちの陸上交通の要衝であり、経済の中心の一つであった。2004年3月1日、佐渡地方全域の合併で佐渡市が発足し、沢田町は廃止された。地元では沢田と濁って発音されることも多く、店名などで、 沢田の表現が使用されることも見られる。国中平野の西部に位置しており、真野湾に面していた。沿岸部には、真の新町から沢根に至る八幡砂丘が広がる。町域の北西部は大佐渡山地の一部であり、鶴子銀山があった。町の中心である河原田は、中世の河原田城の城下町を起源としており、近世には、相川と小木を結ぶ。 金銀輸送ルート、相川王冠と両津への街道が分岐する交通の要衝として発展し、相川に次ぐ商業の集積地となっていた。片持ち式アーケードがかかる商店街が河原田にある、ほか、ロードサイド型の店舗が集積しており、島内のスーパーマーケットのほか大手資本チェーン店等が数多く並ぶ。1999年の調査では、常住地における購買率が、 佐渡島内重視町村で最高であり、購買力の流出が最も小さかった。島内全域から沢田町に買い物客が訪れていた。昭和30年代には映画館の入江座があった。町内には新潟交通佐渡の本社を兼ねるバスターミナル、沢田バスステーションがあり、各方面のバスが集結する場となっていた。国道350号が 北東の金井町から入って海岸で南東方向に曲がり真野町へ抜けた。西の相川町にも道路が通じた。町の西の境を走る大佐戸スカイラインは金井町と相川町を結んでいた。ありがとうございます。